モカ太郎の動画。はい、おはようございます。モカ太郎です。ただいま朝の6時でございます。今回はですね、前回のレンズガシャーンってね、カメラガシャーンってなったよね。じゃあこちらがね、ガシャーンとなってしまった私の GH4 なんですが、これレンズさ、これレンズね、前回こうなってたじゃん、こうなってたじゃん。あ、傷ついたなーなんて言ってたんだけどさ、その傷がなんか治ってるんだよね。治ってるんだよ。そんなことある？保護用レンズってこうなんか自動再生機能みたいな自然治癒機能とかあるのかな？ちょっとこう見てほしいんだ。ちょっとマジで見てほしい。これでどうだろう？見えるかな？あー、ちょっと見づらいね。ごめんね。確か下の方白く傷ついたと思うんだけど、完全にないよね。ごめんね、見にくくて。ないよね。この現象は一体何なんだろう？本当にわからないんだよね。ないんだもん。だって白いのが。白いのがないのよ。こんなことある？やっぱ自然治癒機能とかついてたのかな？だから落下した傷がね、なくなっちゃった。なくなっちゃったのよ。だからね、新しいね、この保護するレンズね、これあるんだけど、これ使わなくて済んじゃったんだよね、これ。ちょっと治っちゃったの。なんで治ったのかわからない。なんで治ったのかわからないんで、これ一応ちょっと見てみようか。ちょ、嫌だよね、なんか。やっぱり傷ないよ。何なんだろう、これ。一体何があったんだろう。なんだろう、埃だったのかな。いや、そんなことないよ。だってシュッシュッシュッってやって、フキフキしてもそこにあったからね。いやー、不思議だね、君。何なんだい？自然治癒かい、君。何なんだろう、これ。皆さん、そんな出来事ありますか？あるわけないよね。あるわけないよね。私もびっくりしてるんだよ、君。自然治癒があるのかい、君は。生き物なのかい、君は。はい、ということで今回は傷ついたであろう保護用レンズを新しいレンズに変えようとしてみたら、なんか治ってたっていう。